はい、こんにちは。かぶり物作家のチャッピー岡本です。で、皆さん、私のこと知ってますか？芸人じゃないですよ。簡単にね、ちょっと自己紹介したいと思います。この私の T シャツ見てくださいね。チェンジ、変わるという言葉とハッピー、幸せ、この2つの言葉を足してですね、チャッピーなんですね。あなたをかぶり物で幸せに変えたいなという思いでやっております。でね、私の一番の代表作のかぶり物がこの阪神タイガースの応援グッズのかぶり物ね。こんなペラペラの1枚のシートなんですけども、これをパッと引っ付けて甲子園球場行ってかぶって、うーたーって応援するわけですね。だんだん暑くなってくると、こうサンバイザーになったりとかね、こんな風にもかぶれます。ダーってね、こんな風にペラペラの1枚のシートですけども、いろいろかぶって楽しめるというのが私のかぶり物の特徴です。それでは年賀状にも使える来年の干支、鳥のかぶり物を作ってみよう。準備するものを紹介します。まず、白い紙、装飾用の折り紙で、本についてます鳥の型紙、あと道具類、紙を留めるクリップ、ボールペン、ハサミ、のり、カッター、あとカッティングマットなど、机を傷つけないものも用意してね。では最初に材料の紙と本についてます型紙をクリップで留めて型取りをしていきます。クリップはなくてもしっかりと手で押さえてやるのでも OK です。ボールペンなど先の尖ったもので型通りにしっかりと紙に型取りをしていきます。型取りは少しぐらいずれてもちゃんと形になるようにできてますので安心してください。はい、これで型取りが出来上がり。それじゃあ、切っていきます。切る時のポイントは、まず内側の方から切っていくと紙がよれずに切りやすいです。で、この羽の部分を手でちぎって紙の繊維を出しながら鳥の羽らしく表現できますね。はい、本体のカットの出来上がり。次にトサカから、次に鳥の目の部分を切っていきます。次にくちばし、次に足、パーツが切れたらそれらを本体の体に貼っていきます。はい、パーツが貼れたら次に組み立てていきます。この丸いぽっちりを背面のここに差し込むだけです。こうやって、はい、これをかぶってみよう。かぶって変身、出来上がり。はい、この本にはですね、先ほど作ったような、鳥のかぶり物、ね、年賀状に使えるようなもの、十二支のかぶり物とかですね、あとそうですね、秋のハロウィンとか、クリスマス、いろんなイベントに使えるようなさまざまなかぶり物がね、収録されています。このかぶり物は身の回りにある紙素材でね、簡単に作れますので、壊れちゃっても何度でもこう作ることができます。2箇所差し込んでるだけなので、かさばらずに収納できます。はい、ぜひあなたもこの本で作ってみてください。チェンジハッピー。